鴨の森高地蔵の助けによりてよみがえるを得ること第22今は昔鴨の森高という人ありけり心麗しくして身のわきまえ賢かりけり公私に使われて 家豊かなりけりまた年頃に人を美しぶ心ありて生類を殺すことなしおおよそ童心深くして月ごとの二十四日には必ず自災精進にして仏事を営みてことに地蔵菩薩を 年次立祭りけりしかる間森高年四十三という年の夏の日目浴して上がる間たちまちに耐え入りぬすなわち森高 大きなる穴に入りて頭を逆さまに落ち下る叱る間目に妙花の炎を見耳に叫びなく声を聞く四方に振動して雷の響きのごとしその時に森高心惑い 気も砕けて声を上げて泣き悲しぶといえどもさらにその役なししかる間功労の感謝のある庭に至り尽きぬあまたの顕微逸堪忍ら東西に次第に月並みたり 我が町の町に似たり、ここに森高四方を見巡らすに知りたる人一人なし、しかるに一人の小僧あり、その形単語なる並びなし、ようやく歩みいできたる その庭にあるもろもろの人、この小僧を見て、皆、地にひざまずきて、地蔵菩薩、来たりたまいたり、という、森高、これを聞きて、大きに喜びて、小僧の御恩前にいたりて、棚心を合わせて、 地にひざまずきて、泣く泣く申していわく。宿院の催すところにて、幸いに大師に会いたてまつれり、今これ、院上をこうぶるべき時なり。願わくは地蔵菩薩、我を助けたまいて、早く、 元の演武に返したまえと小僧ののたま枠「来たりやすくて帰りがたきはこれ閻魔の蝶なり」「このゆえに何時罪ありてこのところに召されたり」 われいかでか心に任せて難事を許さむただし妙顔に振るばかりなりとのたまいて小僧森高を愛ぐして蝶の庭に行きむかいて訴えてのたまわくこのおのこはすでに 我が年頃の段をつなり、しかるに今このところに召されたり、しかるにこのおのこ捨てがたきゆえに許しつかわさむと思う。妙願主申していわく、主情の善なくの語をもとより、 てんずべからぬほうなり、さだめてこれをうく。しかるに、このおのこ、すでにこのたびは、けつじょうのごうなり。と、そのときに、こぞう、なきていわく。このおのこのほう、ついにてんずべからずは、 我このおのこに変わらむたとえ一幸なりというとも我その苦しみを受けむと妙願手これを聞きて驚きてすなわち森高を小僧に許したてまつりつ小僧 大きに喜びて森高に教えてのたまわく何時速やかに元の国に帰りて三方に帰えして骨書をいたすことなかれその前言の力を持ってまたこのところに来たりて 尿乱せらるべからずとかくのごとき見ると思うほどによみがえれり自らを聞いて親し,しき輩にむかいて泣く泣くこのことを語る その後、たちまちに僧を生じて、貧伐そりて出家入道しつ。入道の後はいよいよ心を起こして、三方を帰し、地蔵菩薩を念じ立てまつること愚かならず。 ついに命終わる時に望んで心たがわずして念仏を唱えてうせにけりとなむ語り伝えたるとや